避難するよう人々に知らせる。できるだけたくさんの人を見つけてここへ連れ戻してくれ。ありがとう。気をつけてくれ。避難するよう人々に知らせる。できるだけたくさんの人。本気なのか。見つけていない者たちを見捨てることになるぞ。確かにそうだ。これ以上は待っていられない。7隊長に早く避難するよう伝える。リベクの加護があらんこと。官僚、行方不明の住人たちを見つける。7隊長と話す。カバナントが現れたのか。官僚、ブリークロックの行方不明者。奴らに呪しを奪われてしまった。何としても本土に非常事態を知らせなければならない。奴らを突破して火をつけてもらいたい。のろしは町のすぐ外にある塔の頂上に置かれている。私は村人たちを集めて出発の準備をさせる。のろしに火をつけたらティルラニを探してくれ。彼女ならどこに行くべきか知っている。それに火をつけてくれ。戻ってきたら出発する。のろしをあげる。彼らにはもう会えないだろう。島の反対側にある浜に向かう予定だ。奴らは知られていないと思っているようだが、時々あの入り江には密売人たちが船でやってくる。あとは自分たちの運に頼るしかない。レベル8の報酬が手に入ります。オス、スタートなが押し今獲得する。それに火をつけてくれ。戻ってきたら出発する。レベル8の報酬が手に入ります。オス、スタートなが押し今獲得する。レベル8。報酬を選択しましょう。革職人のカバン、入手すると譲渡不可。バコ、各職人のカバン。アサシンの防具を作るためのアイテムが入っている。革職、報酬選択。仕立て師のクラフトボックス。革職人のカバン、入手すると譲渡不可。バコ、各職人のカバン。アサシンの防具を作るためのアイテムが入っている。オス、A、選択。報酬を獲得。これからの報酬。オス、A、続行。レベルアップ、能力ポイント。体力。スキル、ビルド、初めてのネクロマンサしましょう。大丈夫よ。死者が襲ってくるかもしれない。ラナ隊長から離れないで。困難へようこそ。気の毒なラナ隊長は自分のしていることが分かってないわ。沖に船を一艘発見した。多分ダガーフォールカバナントよ。北西にあるハイロクからハンマーフェルまでが奴らの領土。多分偵察だろうけど、戦いの準備はしといた方がよ。製粉業者のホルスガーが海岸沿いであなたを見つけた。彼は絶対に助からないと思ってた。だけどブリークロック島よ。長い間私が指揮官だったけど、今はラナ隊長が後を引き継いでいる。彼女が思い悩もうがイライラしようが、今の私たちには関係のないことよ。監視塔に火を灯す。船を見つけたらそうやって合図を送ることになっているの。ラナは船を発見したにもかかわらず報告を遅らせている。商船でないことを確かめたいのよ。だから船を一艘だけ出して追わせた。駐屯部隊を乗船させてね。バカな女よ。ブリークロック村。
所持品。所持品ゴールドよ。アクセ外見。クイックスロット。オス、A なし、X なし、Y なし、B なし、方向パッド上なし。主張のし。クイックスロット。主張の心血の礼服。オス。クイックスロット。所持品、所持品、所力の発動が非可能になった。プレイヤーの所持品カバなどの資格、プレイ。コレクション、オス、A、選択、B、も、所持品、ニュー、通知、商品の利用可能、商品の利用可能、ブリークロック、通知、1、2、所持品、ニュー、所持品、ゴールド、4、ド、K、ナガ、生川の胴当て、ど、胴体、所持、プレイヤープレイヤー、プレイヤー、
所持品が満杯です。水袋、プレイヤーの所持品70分の70、所持品が満杯です。所持品ニュー、オス、え、所持品サカ、アイテム、サカサカテ、所持、プレイヤー、所持品ニュー、これ所持品とアイとウォールド430、所持胴胴体ウォールド437、プレケ銃、鉄の胸当て、肩ウォール、腰、お、腰、中、生川のスネア、K、忘れられた冒険者、な、K、中、K、所持品、所持品、のろしを上げる。ヒルダにスノーボーンと話す。ブリークロック村、多すぎる。奴らは数が多すぎるわ。カバナントが来た。奴らが村に火を放った。ナラルドと私はアースターナー家と他の農民たちを守ろうとしたのよ。
デンスカーは宿舎に向かった。アイラは私の家に避難しようとしていた。その後にあの兵士たちが笑いながら火を放ったのよ。お願い、水を持ってきて。みんなの命がかかってるの。あなたに危険を知らせに来たけど、あの兵士たちに奴らに追いつかれてしまったのよ。いいえ、官僚、ギルダにその私のために戻ってくる必要はないわ。水の入った状況を集める。アイラとデンスカ、リトレック、それにトリンヒルドを探して。見つけられなかったの。ラナは古い墓地にいる。彼女に伝えて、あなたを許すと。アースターナー家の人を探して。私はここに座って炎で骨を温めておくわ。もしかしたら出発前にあと何人か見つかるかもしれない。ブリークロック村、来てくれてありがとう。ごめんなさい。村人を襲うつもりなら阻止するだけよ。あいつらが墓地まで来るなら追い払う。我々はネズミではない、人間。手桶の水、完了。水の入った手桶を集める。火を消す。
所持品ニューボスA。所持品カバなどの兵士、プレイヤーの所持品。こいつの手がかりを取得。これでルビー製ドラゴンの頭蓋骨を占うことができます。標的が範囲外。骨の暴君が12に上昇。完了、火を消す。デンスターを助ける。兵士たちにここに追い込まれた。生きたまま焼かれるかと思った。なんとかなりそうだ。ありがとう。完了、デンスカーを助ける。火を消す。
豚に捧げる歌。リトレック作、ピクの子豚ちゃん、ブーブーキキ泣いて穴を掘る。今日は一日頑張りな。明日には私のお腹の中だろうからさ。子豚ちゃん、なんでお前はそんなに美味しいの？母さんの鍋はどうやってお前を変身させるの？ある時は泥臭かったお前。その次にはソブンガルデの野原のような匂い。ずっと変わらないでくれよ、子豚ちゃん。姉妹が威張り散らすようになるように。母たちがガミガミあれこれさせるように。父たちがブツブツ不平を言うように。そのままでいてくれよ。ボス、B 戻る。左トリガー前ページ。向こう、右トリガー、次ページ。美味しいままで。オス、B 戻る。左トリガー前ページ。右トリガー、次ページ。あえらの火事メモ。デンスカーの靴下を作ろう。トリン、ヒルドに裁縫を教える。え、ダージに弓のクネを頼む。再挑戦、肩が。マソールのシャツを作ろう。ティルラに絵のお返し。リトレックにアイマンの仕事を手伝わせる。お返しとしてアイマンに焼き酒を作ってもらう。ラナとセインを食事に誘う。二人のことをまたトリンヒルドに聞く。ヘラジカの肉を洗う。豚の羊肉を燻製にする。ロランダに髪を返す。ラナのことでまたティルラにと話す。ボス、B 戻る。ヘビとの戦い。デンスカーチョ、私たちの赤ビリとの戦いについてずっと考えている。意見がある。書き留めておこうと思う。もしもあのウィンドヘルムのバカたちが気を利かしてダタチを海へ投げ返していれば、忌々しい戦争すべては回避できたかもしれない。ショールに召されろ。未だにジョルンがウィンドヘルムへ援軍を送るために動いていたらよかったのにと思う。あの日、何人かのいい男たちを失った。ジョルンはリフテンの防備を固めたが、ダタチは通り過ぎていった。なぜアシュランド、ヘマスブ行かないのか。リフテン南部、ビラクトリで北側の戦闘は10。ボス。文に敬意を表されていない。あの男たちは動けなくされ、任され、そしてそれでもなお彼らは耐えた。男たちがあの2戦い続けたた一つの理由は、ウルフハースった。ジョルンはただの小アッパだった。彼は酒場さえ先導できなかった。ビラクトリでの崩落後、ダたちはストーンフォールに押し入った。なぜだ？奴らは何が欲しかったのだ？ダークエルフの一部が攻撃をまずシェルバックへ向けた、という噂を聞いた。アルゴニアンに救出されるという考えに我慢ならなかったと。忌々しいバカが、ショールが蛇の島すべてを召しますように、奴らに別の虎の悪魔を送ってやれ。我々再び叩きのめしてやる。ボス、B 戻る。左トリガー前。アエラを助ける。そこら中に兵隊がいる。ティルラニはどこ？彼女といれば安全だと思っていたのに。彼女はあそこにいるはずよ。きっと会える。ありがとう。完了。アエラを助ける。リトレックを助ける。私の頑固な姉妹へ、元気であることを願っているよ。伝えたいことがたくさんある。私たちは町の南側で全面的な灌漑計画に着手した。アルゴニアンの一人から水路システムを適切に改善する方法を教わったんだ。私たちはここでお前を恋しく思っているよ、セイン。私たちのような小さな町は一人に去られるだけでも大きな穴が開くんだ、セイン。私たちはしばしばお前のことを考える。お前の兄弟であることをとても誇りに思う。お前がパクトの安全のために戦っていること、そしてそれがビビクの元にいる父を誇らしい気持ちにしていることを私は知っている。覚えておいてくれ。ここはいつでもお前の故郷だ。戦争が終わってもまだお前の寝床はある。安心していてくれ、ケイグ。ボス、B 戻る。左。フェリナルの歌第1巻。フェリナルの。K
ティルラニエ、俺も狩人たちも冬の需要には依頼きれない。口を開けて待ってる者たちが多すぎる。中には少し邪魔んとくさせられない口もある。町はウィンドヘルムの資金で潤ってる。ラナの提案を受け入れて、次にカパが来たら外部の助っ人を雇うことにする。ギルドに手助けをしてもらうことで空腹と食事という違いが生まれるはずだ。ダージホス。2920年第1巻2900ラクマ。ただ我慢できなかった。私は逃げた。すまなかった。カイネが守ってくれた。ありがとう。すぐに行く。官僚リトレックを助ける。トリンヒルドを助ける。ティルラニに逃げろと言われた。海と穏やかな日々を思ったわ。私は何を考えていたんでしょうね。ああ、私の家族、みんなのところに行かないと。すぐ行くわ。官僚、トリンヒルドを助ける。ラナ隊長と話す。くれてありがとう。ごめんなさい。あの父の身たちが安全な酒場を離れてここまで来るとは考えもしなかったな。それならこの傷を治療しないと。この右腕が必要になるぞ。
ビベクがあなたを守ってくれてよかった。ここから抜け出すわよ。ラナを信頼している。自分のこともね。さあ行きましょう。炎が怖い。熱で鱗が乾いていく。川を下って逃げなくてはならない。またいつか泳げるだろう。心配は無用だ、友よ。この北乳炉をソブンガルデへ送るには足を失うくらいでは足らなかっただろう。だが徒歩で町へ戻るのは大変だった。何度か意識を失ったと思う。蜂蜜酒でカイネに感謝しないとな。再会したと思ったらこうなったわ。やつらのせいよ。もっと強ければよかった。剣を使ってあいつらを蹴散らしてやるのに。ついにやった。感謝しないといけないな。どんな時もカイネが道を示し、そしてショールが魂を救いますように。ティルラには大好きだったけど、復讐に燃えるトリンヒルドを行かせるわけにはいかない。許さないわよ。奴らは死んだ。みんな死んだんだ、リトレック。みんな死んだ。カバナントの兵隊たちを倒すわ。パクトの軍隊に入れば可能よ。必要なら斧を買って西へ向かうだけね。よく戻った。お前が集めた村人は動く準備ができている。もっとできればよかったが。だが後悔しても仕方がない。この島を離れる準備はできたか。お前と私で墓地までの道を切り開く。この墓地は住人たちからラストレストと呼ばれている。骨の鎧ダージとセインにはしんがりを任せる。皆が立ち止まらないように注意しよう。軽装鎧が12に上昇。トリビュナルのおぼし召しがあらんこと。墓地内部の地図は前にも見たことがあるが、これまで入るのは避けてきた。これは古い建造物だ。ブリークロックの先住民たちが中で眠りについている。安らかに眠っているわけではないようだが。開始。ブリークロックからの脱出。ラストレストに入る。ブリークロック村。ラストレスト完了。ラストレストに入る。7隊長と話す。